こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王は大韓民国の新大統領に心からの祝意を表明されました。中央チベット政権指導部は、チベット文献図書館設立55周年記念式典に出席しました。情報国際関係省は、チベット事務所代表者向けの年次総会及び研修を日本で開催しました。マーティン・スコセッシ監督はチベット事務所ワシントン DC とチベット国際キャンペーンの共催で開催するニューヨークのトライベッカー映画祭にて映画クンドゥンの上映会に出席しました。ダラムサラで開催された第30回ゲヨンジモ記念ゴールドカップでモンゴ DYSA が優勝しました。チベット事務所ジュネーブは元政治犯ジャミア・ジンバシーによる講演会に出席しました。ダライラマ法王は韓国大統領に選出されたイ・ジェミョン氏に祝意の書簡を送られました。法王は調和の取れた世界の構築に貢献するイ氏の成功を記念し、インドへの巡礼に訪れる韓国の仏教徒たちと定期的に面会していると述べられました。今週水曜日、LTWA として知られるチベット文献図書館は、中央チベット政権のシキョンホルにて設立55周年を祝いました。中央チベット政権のペンパチー主席大臣が主賓として、チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長が特別来賓として出席しました。出席者には、キャプジェキュデリンポチェ、石ワモ司法長官、ドマツリテカン副議長、ダオプンキ司法委員、ロプサン石選挙管理委員、カマ石公務委員、タシトッピル会計検査役、そしてチベット亡命議会常任委員会の議員らが名を連ねました。式典では主席大臣と議長が祝辞を述べ、チベット文化の保存やチベット語文献、写本の保護における LTWA の目覚ましい業績、特にチベット人の宗教的、世俗的生活におけるその貴重な役割を称賛しました。先週金曜日、日本で開催された第9回チベットに関する世界国会議員会議の終了のち、中央チベット政権情報国際関係省のノンジルマ大臣は、世界各地のチベット事務所の代表及びコーディネーター13名との年次総会を開催しました。その後、同じメンバーを対象とした2日間のプロトコル研修も行われました。年次会議において、ヌンジルマ大臣は世界各地でチベット支援活動を推進している代表らの献身的な働きを評賛するとともに、戦略的外交の重要性を強調しました。その戦略的外交は、国際社会、中国人社会、そしてチベット人社会という3つの主要な対象に向けたものであると述べました。続いて行われたプロトコル研修は国際的な儀礼基準、異文化間コミュニケーション、要人訪問の対応、高度な外交戦略などについての包括的な理解を深めることを目的としています。研修はプロフェッショナルメナー、対人スキル、ビジネス発展を専門とする国際的なコンサルティング会社、プロトコルインターナショナルからマーク・バホン氏とマリス・ラシュメリ氏の2人の専門家によって指導されました。先週金曜日、チベットに関する映画クンドゥンの特別上映会がニューヨークで開催された年次トライベッカ映画祭の一環として行われました。この上映会はワシントン DC のチベット事務所と国際チベット支援団体の共催で開催されました。クンドゥンの監督を務めた著名な映画監督、マーティン・スコーセッシも出席し、約480人の観客に向けて挨拶を行いました。マーティン氏は、ダライラマ法の90歳の誕生日に際して心からの祝意を述べるとともに、クンドゥンは自分の人生を変えたと語りました。来賓として故メリサ・マディソン脚本家の家族、リチャード・ギア氏の息子ジミ・ギア氏、出演者のマイケル・インペリオル氏、撮影監督のリーサ・リンズル氏、編集者のセルマ・スクンマカ氏、そして映画クンドゥンに出演した複数のチベット人俳優らが出席しました。さらに元首相でダナン財団創設者のテンジナムギャテトン氏、シディクンキャプリンセンターのラマ・ツェワンリンボチェ所長、ゲシタシドジェル氏、元司法官のマワラ・ゲル氏、元中米チベット代表のリンチェン・ダルロー氏らも来賓として出席しました。
国際チベットキャンペーンのテンジュギャツ代表は内閣が2025年7月から2026年7月までを慈悲の年と定め、ダライラマ法の90歳の誕生日を記念する方針に合わせて、今回の上映会が映画クンドゥンを通じて法の思いやりのメッセージを国際社会に広めることを目的としていると述べました。同日の夜にはニューヨーク市内のウィズダムパブリケーションズの事務所にて映画制作に関わった関係者を招いてのリセプションが行われ、法の90歳の誕生日を全祝いする場となりました。今週水曜日、DYSA モンドゴッドは TDL バイラコピとの試合で3対1のスコアで勝利し、第30回ゲユンチも記念ゴールドカップの公式トロフィーを獲得し、2年連続の優勝を果たしました。注目を集めた第30回 GCM ゴールドカップ決勝戦は、ダラムサラのアッパ TCB サッカー場で行われ、カングラ地区のヘムラジバワ副長官が主賓として出席し、ラダーサッカー協会のツリアンモ事務総長が特別来賓として招かれました。先週日曜日、スイス・チューリヒにてジュネーブのチベット事務所に所属する国連人権擁護担当官のプンゾクトルゲイシーが欧州チベット青年会主催による元チベット人政治州ジャミャン・ジンパシーの講演会に出席しました。ジンパシーは2008年4月9日、30郡にあるラプランタシーキルスト院において国際及び中国人記者団の前で抗議行動を行った15人のチベット人僧侶の一人でした。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。